感染症公認の大原洋です。こんにちは、ありがとうございます。この度市議会議員、鹿児島市議会議員選挙に立候補いたしました大原です。私は鹿児島市の八頭町に生まれてずっと鹿児島市に住んでいます。桜島を見上げて育ちました。鹿児島が大好きな薩摩おごじょです。大学も鹿児島大学で教育学部で美術科工芸を学びました。焼き物をしたりして楽しく子どもたちと小学校の教員になって学んで子どもたちと学習してきました。そんな私がなぜ今ここに立っているのか、普通の小学校教員だった私がなぜここに立っているのか、それは今の日本が心配だからです。今の鹿児島が心配と思っているからです。あるいは学校現場がこのままでは心配、危ない、子どもたちが暗い思いしている、あるいは先生たちが忙しさでとても苦しんでいる、その状況を見ているからです。1年前に本候補のご検討をお祈りします。一緒に頑張っていきましょう。ありがとうございます。1年前に私は小学校教員を早期退職しました。きつくなって辞めたというよりかは、新しく別の形で小学校教育、別の形の教育ができるんじゃないかな、そんな思いで学校を辞めて、子どもたちと自然の中で体験しながら学ぶ、寺子屋的な理想的な学習をみんなでやっていく、そんなことを夢見て早期退職しました。少しゆっくりして自然の中で、私も田んぼを作ったり今今年したんですけど、そんなこともしながら暮らしていこうかなと思っていたんですが、ありがとうございます。佐藤候補のご検討を一緒に頑張りましょう。ご検討をお願いいたします。ありがとうございます。学校の状況は、子どもたち登校も増えています。目をキラキラ輝かして学校に入学してきた子どもたちも喋っていると叱られる。もちろん静かにしてお話を聞くことも大事なんですが、子どもらしい子どもほど叱られて自信をなくしていく、あるいは不登校になっていく、そんな子どもたちが多いです。先生たちも忙しさの中で心を病んでしまう先生方も多いです。そんな学校の状況を見ていて、ちょっともう限界かなっていうふうに感じています。私が今回立ち上がるにあたって、ありがとうございます。立ち上がるにあたって元同僚たちにいろんな話をしました。私が辞める、選挙に出るっていうのをみんな驚きました。そんな中で両先生が出てくれるんだったらすごく嬉しい、両先生だったら何とか鹿児島の教育を変えてくれるんじゃないか、ぜひ頑張ってほしい、そんな風に言われました。ある東京先生は、もう学校は末期状態だと、もう転換しに行ってる、新しい教育のあり方が必要だ、そんな風に私におっしゃって、ぜひ頑張ってほしいと言ってくださいました。そういう学校の状態でありますので、私市政に出ることができましたら、現場が分かっている大原洋が市議会の中で教育のこといろいろ提案したり課題を申したりできるんじゃないかというふうに思っています。教育、子どもたちが未来を作ります。未来は子どもたちと共にやってくる、そんな思いで教育が大事だと思っています。教育について現場で分かっている人が議会にいるっていうのはとても大事なことじゃないかなと思っています。
私にその役割ができるというふうに思って手を挙げました。またこの専門官、私にとっては楽しい大学時代、バブルの頃の楽しい時代の遊び場でもありました。大学の時、ここでお酒を飲んでディスコを踊って楽しんでおりましたが、私が卒業、大学を卒業して最初のお給料をもらった時と今のお給料ほぼ変わらない、あるいはもしかしたら下がってるかもしれない。私が最初の年にもらっていたボーナス、私が退職する頃のボーナスより、私がもらっていた時のボーナスを私の先輩が私が初任の時の先輩方、50代の先輩方がもらっていたボーナス、それぐらいを私も50代だったらもらえるのかなと思ってましたが、54歳で辞めましたけど、その給料には全くボーナスには届かないままでした。っていうふうに経済が30年ぐらい変わってないんですね。その状態っていうのは何でできたんだろう。それは政治が機能していないからだと思います。私たち投票率今下がっています。2000年代の投票率 62% ほどあったそうです。それが今前回 37%、 みんな政治に飽き飽きしてしまって政治に参加しない、選挙に行かない状況になってます。今お金と政治の問題でいろいろ取り沙汰されていて、もう政治所に行きたくないっていうことを私町の人たちから聞きました。でも今選挙に行かなくてさらに投票率が下がってしまったらどうなるのでしょう。もっともっと政治機能しなくなって私たちの生活は良くなりません。なのでそういう政治の問題があるときこそみんなが政治に参加する、選挙に行くということが大事ではないかというふうに思っています。ぜひ皆さん選挙に行ってほしいなと思います。そして政治を変える、私たちの暮らしを変える、私が立候補しているこの参政党は政治に参加する党と書いて参政党です。国民自ら作った、私たちで私たちの手で政治を変えていこう、参加していこうという政党です。どの政党から出るという意味、それは私がこの鹿児島市議会議員になったら皆様の思いを受けて一緒に政治のことを考え、一緒に話し合う、そういうプラットフォームになると信じています。小学校教員という経験しかしておりません。しかしそこの経験を生かして政治のこと皆さんと一緒に話し合って考えていきたいというふうに思っています。どうか新人でまだまだわからないことだらけではありますが、皆様と一緒にこの鹿児島市を良くしていく、地域を良くしていく、子どもたちが鹿児島市で暮らしたい、鹿児島ふるさとを大事にしたい、誇りを持てる、そんな街づくりを皆様と一緒にやっていきたいというふうに思っています。勇気がいる決断でした今回の選挙は。しかし私がやらなければ誰に任せればいいのだろう、人任せにしてはいけない、そんな思いで立ち上がりました。退職してゆっくり過ごそうかなと思っておりましたが、自分だけでが幸せだったらいいのか、いやそうではない、55歳もう人のため、世のため、人のため、自分ができることを皆さんのためにやる年齢なんじゃないかというふうに思いが変わってきました。ぜひ私を使ってください。皆さんと一緒に良い街づくり、
大好きな鹿児島が、みんなが子供を大好きな鹿児島になるように、皆さんと一緒に歩んでまいりたいと思います。どうか大原陽をよろしくお願いします。